どこからでもかかってこい。Are you ready?俺に指図するな。届き者が
するな。邪魔だ。はい。逃がす。これが神の技だ。どうだ。あんな俺が殺してやろう。どうだ。プレゼントだ。プレゼントだ。戦う意志を見せなければ、俺はこの星を破壊し尽くすだけだ。火が高まる。溢れる。